うまい。熱っ、すごい火力だな。シャウエッセン。やばい、火力強すぎね。どうでしょうか。サバ明太子ご飯です。いただきます。
雨が降ってきてしまいました。残念。記念すべきね、階段の1段目を今から入れようと思ってたんですけども、ちょっと今日は諦めたいと思います。まだね、焚き火の始末が終わってないです。もうちょっとで燃え尽きるんで、まあ雨に濡れつつやっちゃいましょう。最後まで燃やしちゃいましょう。結構降ってきたな。ちょうど焚き火で今料理したら美味しくできそうですけどね。でも美味しいご飯が食べれました。楽しかったです。こういったね材を燃やしながらいろいろ焚き火で楽しんでいきたいと思います。うわー降ってきた。では一旦避難します。やばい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 。はい、天気がねちょっと悪すぎるんでね、窓拭きします。これはねトイレの窓です。結構ね景色がいいんですよ。ただもうだいぶねガラスが曇ってるんで、ちょっと綺麗にしていきたいと思います。トイレに座って最高の景色を見ていきたいと思います。